言葉は難しいね。あの小歌長歌歯歌とドイツみたいにね、なんと言葉を噛むというかね、ねじるというかね。だからあの好きよっていう言葉でも普通は好きよでいいんだけども、そのよがない好き。それでね、歌がね、うまく歌えることを教えましょうか。はい、あのね、女性の方は歌がうまく歌えることは、今一緒に旦那さんのことを忘れてください。それで、ね、昔の思い出してそうすると歌ってしゃくになります。で、ご主人は今の母ちゃんは忘れてください。で、若い時の思い出してください。自然にこう色気が出ます。なるほどね。わかるでしょ。はい、なんとなく。はい、言います。